八神司令、三浦さん、こんばんは。ごめんな、急にお邪魔してもうて。いえいえ。あ、どうぞどうぞ。はい、お邪魔します。クリスもこんばんは。うちのスターセーバーも元気だよ。しょっと。あ、ハヤテさん、ごめんなさい、僕が持ちますよ。お手伝いします。あ、ごめんな、ありがとう。いっしょ。この紙袋はお仕事の荷物とかですか？後で説明するよ。お？八神司令ご到着。わー、なんや、予想以上の人口密度。お客さんいっぱいです。八神司令、お疲れ様です。こんばんは、ご無沙汰しています。まあまあ、ディアナもアイホルトも座って座って。相変わらず元気やな。三浦さん、お久しぶりです。リオさん、コロナさん、ご無沙汰です。また賑やかになっちゃったね。本当に。あ、スバルさんとティアナさん、三浦さんと面識は？私はあるよ。前に練習現場にお邪魔したの。私は初めてかな。話は聞いてるし、試合も見てるけど。あ、私も実は話したことはないんだ。そっか。じゃあ、三浦さん。はい、ビビオさん、ご紹介していいですか？こちら、本局執務官のティアナ・ランスターです。スバルやビビオの友達です。はじめまして、三浦・リナルディです。ストライクアーツをやっています。試合見てたよ。馬券かっこいいよね。あ、ありがとうございます。お恥ずかしいです。ティアナさんも収束系魔法の使い手なんですよ。あ、本当ですか？私は射撃型だから、三浦とはタイプが違うけどね。ぜひ今度拝見したいです。うん。で、こちら私のもう一人のママ、ベイトです。あ、ハヤテさんやシグナムさんからお話はかねがね。本当？私もビビオやハヤテから三浦ちゃんのお話はよく聞いてるよ。初めましてなんですが、初めてな感じがしないです。本当、なんだか不思議。はーい、挨拶が済んだところで、ミューラちゃん、ジュースをどうぞ。あ、ナノハさん、ありがとうございます。ハヤテちゃんはお酒がいいよね。あー、なんや、悪いな。ほんなら一杯と行きたいところやけど、今日は車なんよ。そうなんだ、それは残念。ハヤテちゃん用のお酒準備してあったのに。あ、よければ帰りは私が運転していきますよ。うん、なんて素敵な同僚たちやろ。そやけど平気や。お土産渡してお願い事を済ませたらすぐ帰るし。そうだ、お願い事って？その紙袋と何か関係が？じゃじゃーん、映画用衣装。わー、すごい。第2弾の衣装ですか？そうだよ。ちっちゃいナノハさんやフェイトさんのバリアジャケット、八神司令の騎士服もある。本当です。ハヤテ、どうしたのそれ？ちょっとお願いして借りてきた。子供たちにこれ着てもらって記念撮影とかしたら面白いんちゃうかなって。そういえば去年もビビオは着てみたよね。結構ぴったりサイズだった。うちの子たちにも着てもらおうと思ったんやけど、リンとアギト以外は単に本人たち衣装の取り替え子になってしまうし。おお、確かに。ご本人たちですし、衣装もあまり変わらないですし。ビータにナノハちゃんやフェイトちゃんの子供時代の服着てみてくれへんとか聞いたら、さすがに嫌がるやろし。すみません、勘弁してあげてください。本気で嫌がると思います。で、ミウランに着てもらおうと思ったんやけど。そうや、他にもサイズぴったりでノリよくやってくれそうな子たちがおるやんと。なるほど、さすが八神司令、その読みはバッチリ正解です。私たちでよければノリノリでご協力します。私もです。そういうことだったんですね。なんだかすみません、皆さん。いえいえ、私たちこういうの好きですから。じゃあ早速私の部屋でやりましょう。私は除外でいいですよね。体格的にも皆さんより一回り大きいですし。アインハルト様
さんもご一緒しましょうよ。チーム中島、ここはチームワークです。まあまあ、せっかくですからお願いします。あ、じゃあ皆さんちょっと行ってきます。ごめんな、写真撮らせてね。私も撮りたいです。行っちゃった。ハヤテも本当相変わらずだね。うちの選手たちと負傷の姉も騒がしくて申し訳ないです。ノーベ、後で写真見せてもらおうね。あ、シャマル先生の服だ。でも私だと変身してもダブダブかな。リオさんも変身後の体格は僕と同じくらいですもんね。うわ、これはまさかシグナムさんの服です。これは僕は変身しても無理です。変身後のビビオさんかアインハルトさんじゃないと。アインハルトさん、これどうですか。ビータ教官の。なぜよりによって一番小さい方の服を私に。アインハルトさんは赤も似合いそうかなって。あ、ビビオ、それかわいいやん。私の子供時代の騎士服。本当ですか。しっかり着てる。ほんなら一着目はみんな好きなの着てもらって記念撮影、その後お召し替えとかしてみんなで楽しく記念写真。よし、じゃあみんなで似合うのを選びましょう。あ、そうして写真撮影は無事終了。みんなも八神司令も満足かつ納得の写真がたくさん撮れて。さて、ほんなら。すみません、お邪魔しました。気をつけて。じゃあスバルとノーベ、アインハルトは私の車で。うん。すみません。スバルさん、ティアナさん、お疲れ様でした。うん、お邪魔しました。ノーベとアインハルトさんはまた明日。あ、はい。うん、リオちゃんとコロナちゃんはこっちの車ね。ありがとうございます。お世話になります。リオちゃん、コロナちゃん、またね。ごちそうさまでした。ママ、お疲れ様。いいえ。さて、宿題やらなきゃ。リビングでやっていい？うん、いいよ。